この後はクロスファイトビーダマン。会ったことない神様など信じやしない、ダサめいた隙間など軽やかに追い抜いて、今始まりの予感、竜巻螺旋劇。吹き荒れのドラバイス。すいません、遅くなりました。よう、かける。ちっちっち、遅刻はいけねえぜ。キシャ、お前が言うか。ちょうど今、西ブロックのチャンピオンが決まったところや。え？ちなみに2位と3位は、やはり彼が優勝か。ルリちゃん、みんな揃ったし、こっちも始めようや。ですね。ん？本日の競技は題してファイナルラッシュ。倒したターゲットの得点を競い合う競技者。グレーのターゲットは10点、シルバーは50点、そしてゴールドは100点の高得点となっておる。ただし、そうたやすく点数は稼げんぞ。グリ。はい。まず、10点のターゲットは。ほう。ルリさん、美しいショットです。次に、50点を。くしゃ、一発じゃ消えねえのか。そして最後に100点を。なるほど。点数が高くなればなるほど。ターゲットが硬くなるわけか。いかにも、全ての種類を狙うもよし、得意なタイプだけを狙うもよし、最後に思い残しのないよう、ドドドンと派手にやろうぜ。では、これよりクロスファイト東ブロック最終戦をスタートします。3、2、1、ビーファイト。サメジロ選手、怒涛の猛ラッシュで10点ターゲットをなぎ倒していきます。マシンガンハンド跳ねまくれ、シャンサイドシャンクス。へっへ、どんなもんだい。シッシャ、なるほどな。だが俺様の戦法は一味違うぜ。あいつ、50点ターゲットばっか狙って。なるほど、一つのターゲットを倒すのに数発かかりますが、この方が効率的かもしれません。ステルスフィンガー、刺しまくれ、ロールサンソード。しゃ、俺様がカツカツカツ。うわー、集中集中。しゃ、俺様が連射で仕留めた50点標的をたった一発で。見たか、これがパワータイプの戦い方だ。いや、インパクト。うわー、ぶちのめせ、トルクベアガー。ギリギリ。おっと、月の選手、一気に100点獲得。まだまだ行くぜ。みんなすごいや。現時点の1位は月の選手。さあ、果たしてこの記録を抜く選手は現れるのか。キシャ、お前が1位とはとんだ番狂わせだぜ。褒めるなよ、ただの実力さ。おいおい、油断するのはまだ早いぜ。まだこいつらが残ってるだろ。その通りや。カケル、お前もきっとスバルと決着をつけたいところやろ。せやけど俺はもともと西ブロックの出身。あいつと因縁があるのはお前だけちゃうで。分かってるさ。俺は優勝する。必ず東のチャンピオンになったる。
僕だって。ゼッケンナンバー14、鷲村選手、スタンバイ。おう、ほらみんな、ちょいっと楽しんでくるわ。鷲村、勝ち上がってこい。そして俺の代わりに。3、2、1、ビーファイト。行くで。あれって確か前にオーガの練習場で見た。うん、雪姫得意のターゲットの急所を狙う精密ショットだ。だがあの時は確かトルクイーグルを使っていたはず。パワーの劣るスペアイーグルで同じ真似をやってのけるとは。また腕を上げたんだね。その通り。チャージショット、逃がすな、スペアイーグル。スーパーショット、鷲村選手、なんとたった一撃で160点を獲得。よっしゃ、とどめや。タイムアップ、鷲村選手、月ノ輪選手の記録を大きく上回り、スコア860点。おお、負けた。負けた。次はお前の番やで。ゼッケンナンバー15、龍ヶ崎かける選手、スタンバイ。スバル、そんなに意気込むな。うるさい、黙れ。行くぞ、かける。うん。3、2、1、ビーフ、ファイト。10点ターゲット、一発で2個ずつ倒していくぜ。けど確かドライブショットは弾に縦の猛スピンをかける技。かける、大丈夫か。もしや指にドライブショット連発のダメージが。問題ないよ、ちょっと特訓の疲れが出ただけさ。ねえドラシアン、やっぱり楽しいね、クロスファイトって。そうだな、僕、みんなに会えてよかった。今日でリーグ戦が終わりだなんて本当に残念だけど、でも僕、この試合に勝って東のチャンピオンになってみたい。660点、もし激流ドライブで100点ターゲットを2つ一気に倒したとしても、それじゃあまだ雪秀と同点だ。任せろ、かける。あれだ、激流ダブルドライブ。いっけー、これが特訓の成果。僕らの新必殺技だ。よし、ここで終われば俺の勝ちや。まだだ。二段ドライブショット。僕を待ってるんだ、スバルが僕を待ってるんだ。タイムアップ、最後の最後でミラクルショットが出ました。スコアのトータルは910点。今回のトップは龍ヶ崎かける選手です。ってことは、記者、東ブロックのチャンピオンはかけるか。やられたわ、ほんま。ドラシアン、僕たちがうむ、東ブロックのチャンピオンだ。ビスカリー、おめでとうございます。やったな。てめえなんかに負けるなんて。すごいショットやったね、雪秀。大したやつだぜ。おーれ。かける、ありがとう、みんな。おめでとうございます、月ノ輪さん。どうも。顔が真っ赤だぞ。おめでとうございます、
鷲村さん。おおきに、瑠璃ちゃん。そして、リーグ優勝おめでとうございます、龍ヶ崎さん。はい。おい、見てみー、かける。スバル。おめでとう少年、これにて今季のリーグは終了じゃ。次回のクロスファイトは特別開催。カケルとスバルの頂上対決や。なるほど、ついに機は熟しましたか。あの力を目覚めさせるのは果たして。青と白、いずれの竜の使い手か。言葉じゃ語れない想いがある。だから何も言わず行くんだ。この胸にまで嘘はつかなくていい。眼差しはそのままで。今翼の行方追いかけて、心の奥にたどり着いたの。置き去りにした熱のかけらが未来をつくぶてゆくから、ぎこちないその手で掴もう。勝負だスバル、二人で決着をつけよう。統一チャンピオンの座をかけて超絶バトル、次回もビーファイト。